仕事でちょっとよく使うんで、月に1回か2回は使うんで、ちょっと不便ですね。やっぱり消えるのは寂しいですか？そうですね、ちょっと寂しいですね。まあ、常にクルーの人とも結構、ちょっと話したりするんで。まあ便利が悪くなるわね、今まであったんがなくなるからね。長いこと乗ってられたんですか？はい、ずっと仕事で乗ったりしてますから、はい。何年ぐらい乗ってられました？まあもう20年か以上乗ってますね。だんだんこういうフェリーが、小豆島フェリーも日生で大別屋がなくなりました。はいはいはい。離島航路がどんどんこう、はい、なくなっていきますけど、はい、どうですか？まあ今もうどう言ったらいいですかね、島ばっかりだなしに、陸地部でもね、いろいろこうどういうんですかね、人が減ってくるいうか、便利のいいところへ行くというか、だんだん住んでる人にとったら便利が悪くなりますね。はい、やっぱりね、便利が悪くなるというかね、や
やっぱり僕も帰るのはこの船が主だったんで、はい。あ、白石島の方なんですか？方いうこともない、まあ半分半分ですかね。まあ白石におじいさんおばあさんのお家があって、はい。そういう面ではちょっと寂しいものがありますね。ああ、まあ寂しいですね。白石の船ですからね。はい。離島航路の船がなくなっていきますね。そうですね。笠岡だけじゃなくてね、まあ全国的にもうそうなんですけどね。なかなか難しいです。なんか一つ一つ昭和が消えていくという感じがしますね。ああ、それはね、まあ僕らも昭和世代ですから。フェリーがなくなるんですけど、いかがですか？ちょっと不便ですな、やっぱりフェリーがなかったらね。もう長いこと乗ってられます？もう私のもうやっぱりフェリーがその生活につながっておりますからね。やっぱり不便ですな。私は白石に住んでるもんです。あ、そうですか。そういう方にとって、島の方にとってちょっと不便になりますね。あ、それはもう相当の不便ですな。買い物に行くにしても、病院行くにしてもちょっと不便になりますね。からまあ島の方も人口が減ってきましたからね。店も減りましたし、床屋さんがもう今なくなったような状態ですからね。床屋の行くんでも船で行ったりしておりますから、ちょっとフェリーが止まるのはかなり生活に響いてきますね、やっぱり。
ですね、私も旦那が白石に住んでて、でそれでよく利用させてもらったので、やっぱなくなるってなるとちょっと寂しいですね。これからどうされるんですか、このフェリーがなくなったら。なくなったら通船で島に渡ろうかなと考えてます。